ウーマンフロンティア。トカチの酪農業の女性たちはとってもキラキラしてます。広尾町で酪農家をしています、マドリンこと住倉まどかです。トカチウーマンフロンティア、この番組は農業酪農王国トカチからキラキラしている方の活動や取り組み、魅力をお伝えしていきます。今日のゲストは釧路市阿寒の酪農家金子睦美さんがゲストです。睦美さんはですね、その釧路市阿寒のご出身で酪農家生まれなんですけれども、十和の森山愛高校を卒業後に本別町にあります北海道農業大学校に進まれて、で大好きな酪農について学ばれました。卒業後はですね、20歳にご実家へ帰られて、でそこの牧場で働いているんですけれども、現在3歳のね息子さんのママでもあって、子育てに追われながらも地元の酪農女性グループベコットの活動だったりとか、あと北海道の農業女性後継者のグループハラペコの代表も務めているというとってもパワフルな女性なんですね。で現在はですね、FM 釧路でも酪農のことを発信しているそうで、まあね、この酪農をやりながらラジオでね、いろんな酪農のことをお話ししているっていう意味ではね、もう私とすごくこう似たようなところもあるのかなというふうに思いまして、今日お声掛けさせていただきました。睦美さんのね、いろんな元気になるようなお話だったりとか、あと趣味のお話とか、お子さんを子育てしながらの話とか、いろいろお話聞けましたので、お話楽しみにしていただけたらというふうに思います。トカチウーマンフロンティア。この番組は JA 広尾、北海道酪農のサポーター、日展配合飼料、公園のゼノアック日本全薬工業、 JA ネットワークトカチ、トカチごちそう共和国、以上の提供でお送りします。日展配合飼料は酪農家の笑顔と乳牛の健康のために、これからも北海道の酪農をサポートしていきます。人も動物も満たされて生きる喜びを、日展配合飼料。動物、未来、見つめる、広がる。ゼノアック日本全薬工業は動物が持っている未来の可能性を見つめ見出し、動物と人間との関係が今よりもっと輝かしく素晴らしいものに広がっていけるようチャレンジし続けます。トカチウーマンフロンティア。トカチの酪農業の女性たちはとってもキラキラしてます。今日はね、睦美さんにこういろんなお話聞いていきたいと思いますので、はい、今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、その睦美さんは酪農家で、ね、生まれ育って、もう小さい頃から私は酪農家になるって言ってたんですか？なんかやっぱり、ね、長女だから、なぜか責任があったんですね。で、酪農家になるって言ったら、お父さんとお母さんも喜んでくれるわけですよ。ああ、頑張れって。もうなんだろう、その期待を全部背負って、ね、酪農家になるって今までやってきましたけど。あ、じゃあもう、絶対嫌だとかっていうこともなかったんだ。なかったですね。もうその、ね、みんな喜んでくれる。じゃあ頑張る。みたいな、そのね、なんかよくわかんない期待と責任感で今まで来たっていうのがあって。そうなんだ。はい。え、もうじゃあそれで、その、高校も十和の森に行ったしとか、そういうこと？十和の森には行ったんですけども、私、酪農をその、学んだことがなかったんです。高校でも。高校は普通科だったんですか？普通科だったんですよね。あ、そうなんですね。はい。なんで、大した知識もないまま家に戻ってきて。あ、でもね、農業大学校に進んだから。いや、そうですね。今、一応農業大学校には進んだんですけど。なんか、いや、ね、こんなことをね、電波で飛ばしたら申し訳ないですけど、なんか、搾乳バイトをした日々だったなって思います。ああ、学生時代ね。そうなんです。もう朝も晩も搾乳バイトをして、忙しく過ごしたなって思います。いや、でも結構なんか以前ね、その農業大学校の子にも出てもらったことがあって。はい、ああ、そうなんですね。そう。で、聞いたらやっぱね、本別のね、酪農家さんにみんな何軒か行くんでしょ？ほとんど行きますね、ほとんど。ね、はい、その、一軒のなんかどこどこ農家さんに行くだけじゃなくて、何軒かの酪農家さんとかに。あ、そうです、そうです。掛け持ちして。そう、はい。しかもシフトとかもさ、学生さんが決めたりする牧場もあったりするとかあって。そうですね。聞く声。しかもね、2年しかいないからさ、
ね、自分の後は後輩に託すわけでしょ。そうですね、あの人材育成もしながらっていうことよね。はい、だからすごいなと思って、それはね、もう本部の酪農家さんもめっちゃ助かってるだろうし、でもすごいいい経験になるよね。それは本当にいい経験でした。学生時代にそういうこう、うん、何件もの酪農家さんを見る機会があるっていうのって、はい、やっぱ大きいというか、その同じ搾乳という作業でもそれぞれの牧場さんで違うっていうことをもうね、知る機会でもありますよね。そうですね、はい、うん、なんか自分家とのやり方とも違うなとか、うん、こことここもね、同じ町内だけど違うなっていうのとか、うん、はい、買い方もね、みんなそれぞれ違うから、うん、もうだからあれなんだね、その実践で学ぶタイプみたいな。そうですねそんな感じで、はい、もう肉体でなんかね、感じて帰ってきたっていう感じなんですけど。じゃあもう20歳でお家に帰ってきて、もうだって15年ぐらい？そうです、そうです。になりますけど、はい、もう最初、でもその時と、それこそ今ね、お母さんとして、お仕事、酪農の仕事してるわけじゃないですか。はい。だからやっぱその、仕事に対する感覚だったり、仕事のやり方だったりって、違ったりしますか？いや、それこそなんか、帰ってきた当初って、まあ一応農業大学校っていうね、学校を出て帰ってきて、当然知識はついてるだろうみたいな前提で話されるんですよね、みんなに。でも全然よく分かってなくて、うんうんみたいな感じで仕事してたんですけど、うん、今になって分からないことはちゃんと聞こうっていうか、うんうんうん、恥ずかしがらずに、うん、何の意地も張らずに、今だったら、ね、もう分からないことはちゃんと聞こうって思ってて、だから今の方が吸収率が高いというか、うん、はい、もう覚悟は違うねそうですね、だからなんていうんですかね、すごい今4月からね、じゃあ自分で牧場をやっていくっていうのが不安で不安でしょうがないんですけども、めっちゃ楽しいです。これからどうやってやっていこう、うん、みたいな、うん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 、どうやってね、牛を回してどうやって牧場を回していこうかなっていうのを考えてる自分がすごい楽しいです。うん、うん、はい、いいね。いやでも本当無理だけはしないでって思う。そうですね。うん。はい。で、ここでリクエスト曲をお聞きしたいんですけど。その、うん、やっぱり息子と過ごす時間が少ない中で、幼稚園に送迎する時間ってすっごい大切で。うん。その中で車で息子と今大熱唱してる曲でもいいですか？ぜひ。NHK 教育テレビのお母さんと一緒の中にあるお豆戦隊ビビンビーンっていう曲があるんですね。はい。まさにお豆の曲なんですけど、それを今息子と車の中で大熱唱しながら幼稚園に行くっていうルーティーンなので、これをぜひかけていただけると嬉しいです。はい。今さ、その3歳のね、息子くんがいて、はい、1日のスケジュールってどんな感じなんですか？まあ朝は私息子と一緒に寝てるんですけど、うんうん、そーっと布団から出て、仕事に行くんですよね。うん、このね、そーっとが今日失敗して、今日の朝は、お母さん行かないって泣いてたんですけど、そのね、泣いてる息子をお父さんのベッドに放り投げて、で、私は搾乳に、朝の搾乳に出かけます。うん、で、一応7時半ぐらいになったら、牛舎から上がってきて、うん、息子のね、幼稚園の支度をして、うん、で、幼稚園に送り届けるんですね。うんうん。で、幼稚園に送り届けたら、家に帰ってきて、午前中の作業をして、うん、で、まあ朝ごはんなり食べて、午後の作業をして、うん、で、私は保育が担当なので、まあちょっと保育早いんですけども、3時ぐらいから、うん、夕方の3時ぐらいから保育を始めて、うん、保育が終わったら、息子を迎えに行きます。うん、なんで、まあ、息子を迎えに行くのは5時ぐらいになります。うんうんうん。そうですね。5時に迎えに行ったら、まあ、やっぱりね、そんなにね、大きい幼稚園じゃないんで、まあ、最後、一人になってることも結構あるんですよね。うんうん、うん。ああ、ごめんねーと思いつつ、ね、まあ、でも息子はね、笑顔で、お母さんって迎えに来てくれるので、うんうん、ありがとう、ありがとうって言って、息子を迎えに行って、うん、で、あとは、家に帰って、息子と一緒に、うん、お風呂に入ってご飯を食べて。あ、じゃあ、今の現状では、夕方の搾乳はしてないってこと？そうなんです。夕方の搾乳は私は今担当してないんですけども。なるほど。じゃあ、はい、朝だいたい5時とか、うん、朝は一応5時半スタートです。5時半スタートだから、まあ5時過ぎぐらいにそーっと出て、
4時半ぐらいにそーっと出て。あ、4時半ぐらいにそーっと。はい、予想。一応ね、まあ、4時に起きて、息子のその、幼稚園の準備をして、で、ご飯も炊いといて、なんか、朝ご飯の準備をしてから、牛舎には出かけるようにしてるんですけど。すごい。あ、でも今日失敗したんで、今日は息子、わー、お母さんって言って失敗したんで、そういう時はもう朝、食卓テーブルにパックご飯を置いて、お父さんごめんね、それでどうにかしてねって言って、搾乳に出かけます。お父さんが朝ご飯食べさせてくれる。そうなんです。お父さんが、うちの父が息子の朝ご飯担当なんで。あ、そうなんだ。やっぱね、はい、子育ても家族総出だね。そうですね。やっぱり、まあ、もう家族あってこその、うん、子育てと酪農の仕事っていう感じなんだね。はい。それでやっぱその朝はお父さんに食べさせてもらって、着替えさせてもらって、はい。それで、むつみさんが子供園まで送る。そうです。はい。で、まあ朝の午前中の牛舎の仕事は帰ってきてやって、はい。で、ほっと、自分の朝ごはんが食べれるのはもう10時とか10時とか？そうですね。そんな感じです。それで、まぁ、あ、ちょっと休憩して、ちょっと休憩して、また午後からの、そうです、ね。3時前ぐらいに牛舎に行って、ってことよね。我が家、つなぎ牛舎なんですけども、外に出していて、その牛をね、牛舎に入れる作業があるんです。はい。すごい大変。なんで、ちょっとね、一日結構いろいろ動いてるって感じですかね。はい。そうね。まあ、むしろね、こう牛の運動させる的な感じよね。外に。そうです、そうです。やっぱりうちの父のモットーだったんで、そのね、牛を歩かせて、太陽の光を浴びるっていう、そのね、それをさせたいっていうのがうちのモットーなので。それ、すごい大変。大変なんですよ。大変なんですよね。当初だけやったけど、もう私も歩かせたいし、日の光を浴びさせたいと思ったけど、はい、もうちょっとね、しんどくなったね。しんどいですよね。いや、やっぱりね、牛をね、外に出したり中に入れたりっていう、作業はやっぱり大変ですね、やっぱり。大変ですよね。はい、しかも、同じところに牛入るんでしょ？そうなんです。自分の席があるんで。そしたらさ、ね、牛って、頭のいい子はさっと入るけどさ、うん、一個隣とかに入るとかさ、そうなんです。またあげないとかね。そうじゃないのみたいな。もうね、ほんと、私、怒鳴り散らしてたな、その当時。一人で出てきるとさ、一人でやったんですか？こっちじゃない、こっちとか言って、一人で、そのマドリンを始めたばっかりの時、30何頭のつなぎでやってたんだけど、はい、その時にもう毎回怒鳴ってたね。いや、でもそんな感じです、本当に。一人で入れるね、やっぱ家族と一緒に入れないとちょっとやっぱね、牛はね。本当に一人、そのね、牛舎で待ってる人とか、追う人とかいたらね。そうですね。はい。もうね、なんかその時になんか農協さんか誰かその、牧場見に来た人がいて、はい。私が本当怒鳴り散らしてる時に、もう二度と見られたくないと思った。もう大変よね。まあ私は最近それでやらなくなっちゃったけど。いや、ね、そういうね。やっぱその、牛にとってね、すごいいいことですからね。そうですね。まあでもやっぱりね、今の目標は、牛は牛らしく、人間は人間らしい生活をしようって思ってて。うん。うん。やっぱりね、切り捨てなきゃいけないところもあるかなとは思ってます。なんかね、その、毎日じゃなくてもこういう時にとか、そうですね、天気のいい時だけとか、はい、うん、そういうふうにするとかね、工夫はできるかもしれないですよね。うん、はい。そうか。もうあれじゃない？一日あっという間みたいな感じじゃないですか？いや、あっという間ですよね。なんか、あ、もう日傾いてるみたいな感じじゃないですか？息子がお迎えに行って帰ってきたらもう真っ暗でしょ？お迎えに行くときから。そうですね。今だから息子にお母さんもう暗いよって言われながら、ごめんね、ごめんねって思って。お母さんもう暗い。でも今はじゃあそのね、息子くんを迎えに行って帰ってきたら、みんなのご飯の準備をするってこと？あ、そうです、そうです。はい。ああ、大変。みんなのご飯準備して、ご飯食べて、で、息子くんでお風呂入って、はい。もう早々に寝なきゃいけないしね、寝かしつけなきゃいけないからね。そうなんです。もう毎日寝落ちしちゃうんですよね、もう。夜の10時にね、目覚ましかけてるんですけど、いや、全く聞こえないですね。あ、一応こう寝かしつけて、その後ちょっと起きて作業しようと思う。いろんなことをしたいって思ってるんです、毎日。うん。毎日思いながら寝かしつけてるんですけど。うん。寝ちゃうんだ。寝ます。いやー、でも大変だよ。そこってさ、やっぱそのお子さんをね、産んでからと違うでしょ？全く。そうですね。やっぱりその、なんですか、日常は全然変わりましたけど。うん。すごい妊娠してる期間も、
ずっと搾乳はしてたんですけど、うんうん、結構ね、辛かったんですね。お腹大きい中、搾乳するのって、うんうんうん。でも、お腹に入ってる時の方が楽だったなって思います。うん、え、どういうこと？その、やっぱりね、子供が生まれるっていうことは、自分のね、生活リズム全然違うんだなって思って。あー、なるほど、そういうことね。うんうんうん。はい。全部子供にね、持ってかれるんだなって思います。うん、はい。ね、子供が調子悪くなったらね、仕事も休まなきゃいけないしとか、うんうん、そういうこと考えるとやっぱりお腹に入ってる期間ってすごい楽だったなって思う。ああ、なるほどね。はい、いやでも実際そうよね。しかもさ、そうやって朝だってさ、もう朝の搾乳行っても牛だって毎日毎日同じとは限らないじゃないですか、はい、そんな中で絶対7時半に上がってきてさ、子供の準備させて行かなきゃいけないからさ、うん、その辺が難しいですよね。仕事と子供たちとのバランスっていうか。そうですね。やっぱり仕事と育児のスイッチを切り替えるのはなかなか難しくて、うん、仕事だったらずっと仕事してたいんですよ、うん、育児だったらもう仕事に行きたくないんですよね、育児始めちゃったら、うんうんうん、まあ、そのね、仕事と育児のスイッチ切り替えるのがね、すごい難しい時期があったんですけど、うんうん、今は、まあ、今は、まあ、切り替えなくてもいいかって思っててわざわざ切り替えなくてもいいかって思ってて仕事しているお母さんもお母さんだし、まあ、育児している私も私だしと思って、うんうん、もうさらけ出してるみたいな感じですね。そうですね、はい、その息子くんにもできる自分も、そうやってうまくいかない自分も見せてるという。そうですね、はい。でもそうでないと多分バランス取れないですよね。自分が全部完璧にしましょうって言ったらもうパンクしちゃうんじゃない？うん、確かにそうですね、パンクしちゃいます。うん、だから、ね、家族にも頼るところは頼りながら、うん、はい、ところですね。もうおじいちゃんにはだいぶ懐いてるんですか、息子くんは？ああ、もうおじいちゃんは私よりもプロです、育児に。そうなんだ。まあね、こう3人のお子さん育ててますから、はい、私が子供だった時はおむつなんて変えたこともなかったって言ってました。そうなんだ。でも、やっぱ孫のおむつは変えられるんですね。そうなんですね。はい。いや、本当に感謝してます。へー。まあでもね、それすごいありがたいっていうかね、やっぱその、おつみさんのお父さんも、むつみさんのね、いい意味でサポートしたいっていう思いもあるからですよね。まあね、そんな思いがあるかどうかは知らないですけど、まあまあやっぱり孫は可愛いんだなとは思います。ああ、でもね、孫はこう目に入れても痛くないって言いますしね。はいはい。すごい、もう、むつみさんの一日を想像すると、こう、過酷っていうか大変って思ってしまうけど、その中でちょっとしたことにこう、幸せとか楽しみを感じながら過ごしてるのかなというふうに思います。はい。ありがとうございます。そんな感じです。でも本当になんか抱え込みすぎないでってことが心配っていうか、私のずっとね、むつみさんとは知り合ってから何年も経ってるけど、むつみさんすごいいい意味でこう、集中しちゃうタイプじゃないですか。はい、前のみになるタイプです。はい、はい。前のめりになるタイプです。いや、それもすごくいいことだと思うんですけどね。没頭しすぎてとか、私がやらなきゃやらなきゃってなっちゃって、自分の首を自分で締めがちなのかなって勝手に思っているところがある。ああ、そうですね。こうしなきゃいけない私みたいな風に思ったりしちゃうのかなって思うから。いや、昔は本当にそういう感じだったんですよね。自分がやらなきゃって思ってて。でも、ある日、あ、自分、能力全然ないんだなって気づいて。いやいやいや。そのなんだろう。自分こんなにできないんだって思って、で、これはみんなにプロ任せようって思い始めて、うんうん、だから今はパンクすることってほとんどなくなって、むしろなんか私こんなに緩くていいのかな。うん、いや、なんか素直に甘えられるようになったってところかもしれないですよね。そうですかね。まあ、できない自分を認めたってこと、認められるようになった。認めていますね。認められるようになった。うん、いや、うん、さらけ出してるって感じですね。申し訳ない。本当にできないわ、うん、みたいな。本当に。いや、でもなんかすごい。いや、ただ、それをちゃんとみんなが支えてくれるんで、本当にありがたいなっていうのと、まあ自分本当にできないなっていつもネガティブにはなりますけど、でもそれをね、みんな支えてくれるから本当に助かってます、うん、感謝の気持ちがないときっと周りの方々もね、そういう風にはなっていかないだろうから、はい、だからそのね、むつみさんのこう人柄がそうさせてるということかもしれないですしね。なんですけど、はい。トカチウーマンフロンティア。トカチの酪農業の女性たちはとってもキラキラしてます。エンディングです。
この番組のブログもありますので、FM ジャガのホームページからチェックしてくださいね。再放送は毎週火曜日の夜7時から7時半です。放送後は YouTube、そしてポッドキャストでも聞くことができます。トカチウーマンフロンティアで検索してくださいね。この後はこの番組を支えてくださっているスポンサーさんからの大事なお知らせタイムです。最後まで聞いてくださいね。トカチウーマンフロンティア。ここまではマドリンこと住倉まどかがお送りしました。どうもありがとうございました。JA 本別町からのご案内です。あかねダイナゴン小豆を使用した粒あんとこしあんのマレを販売します。あかねダイナゴン小豆はダイナゴン小豆の中では粒が小ぶりで病気に弱い農家泣かせな豆のため、十勝でも生産量が少なくなっています。この豆を使用した出回ることがない希少なあんは風味がよく優しい豆の味がします。あんに使用している砂糖はビート、てんさいを原料とした砂糖を 100% 使用しています。粒あん派、こしあん派がいらっしゃると思いますが、おはぎやお餅にはもちろん、毎日食べられるトーストやぜんざいにも美味しくいただけると思います。おすすめは牛乳に混ぜて飲むあんラテで、ホットあんラテでもアイスあんラテでも美味しくいただけるので、ぜひお試しください。ホットあんラテ作ってみました。牛乳にあかねダイナゴン小豆を入れただけですよ。それでは早速いただきます。美味しいですね。牛乳にただあんを入れただけなんですが、マイルドな甘さ、これがね、美味しい小豆アイスをいただいている感じもありますね。でこれホットなので体も温まります。癒される味ですね。もう一杯いただいちゃおう。コロコロっと粒あんが入ってくるのもまたいいですね。牛乳にあんを混ぜて温めて少し時間を置くと可愛い2層になり、見た目も楽しい感じです。最後の方には粒あんの粒が残るんですが、ティースプーンを使って食べていただくと、粒あんとミルクの味がたまらなく2度美味しい感じです。こちらの商品は3月末の発売予定ですが、こちらのあんが使われた商品は現在本別町内の元寿司のデザートとおやきやとってのおやきで食べることができます。最後に JA 本別町からジャガリスナーへプレゼントです。今日紹介した発売前のマレ、粒あん2袋を5名様にプレゼントします。ご希望の方はお名前、住所、電話番号を明記の上、件名に JA 本別町あんこ希望として、 jaga@jaga.fm jaga@jaga.fm までご応募ください。締め切りは3月15日水曜日までです。 JA 本別町からのお知らせでした。日展配合資料から大切な子牛に 6g のおまじない、哺乳子牛用サプリメント子牛の味方のご案内です。子牛の味方は、初乳に含まれる免疫グロブリンの吸収率を高めるオリゴ糖を原料とする子牛用サプリメント。免疫グロブリンは出生後の子牛が初乳を飲むことで吸収しますが、出生後24時間を過ぎると免疫グロブリンの吸収ができなくなってしまいます。子牛に初乳に含まれる免疫グロブリンをできるだけ早く多く吸収させることは、子牛の健康な成長のためにとても重要です。日展配合飼料の子牛の味方は、初乳中の免疫グロブリンの吸収をサポートするサプリメント。使い方は簡単です。初乳に子牛の味方を一歩を混ぜて飲ませるだけ。分娩後1回目と2回目の哺乳の時にご使用ください。免疫グロブリンの吸収を高め、感染症などからあなたの子牛を守ります。子牛の健やかな成長のために 6g のおまじない子牛の味方は、日展配合飼料から発売中です。日展配合飼料からのお知らせでした。 JA 広尾からのお知らせです。広尾町では新規就農希望者を募集しています。現在広尾町の酪農家の半数以上が新規就農者によって経営されており、道内有数の新規就農受け入れ地域となっています。
将来酪農家になりたい、動物が好き、酪農に興味があるなど、まずは農業のきっかけを広尾町から始めてみませんか。大切なのは酪農をしたい、酪農経営をするという夢を諦めないことです。サンタの町広尾町があなたの夢を応援します。詳しくは JA 広尾内の広尾町担い手センター、電話番号015585-2121までお問い合わせください。広尾町は新規就農を目指す皆さんをお待ちしています。 JA 広尾からのお知らせでした。私自身もですね、広尾町で酪農していて、その仕事自体はその、まあ、冬はね寒かったりとか、あと大雨が大変とか大雪が大変とか、すごい大変なこともいっぱいあるんですけれども、それでも頑張ろうっていう風にさせてくれる牛たちと、あと一緒にこう頑張れる仲間がいるっていうのがすごく大きくって、そういう仲間がいるからこそ続けていきたいし、ここに住んでいきたいなっていう風に感じれたところでもあるので、その人の温かさが自慢の広尾町でね、ぜひたくさんの人に酪農を始めてほしいなっていう風に思っています。動物、未来、見つめる、広がる。ゼノアク日本全薬工業は、動物が持っている未来の可能性を見つめ、見出し、動物と人間との関係が今よりもっと輝かしく素晴らしいものに広がってゆけるようチャレンジし続けます。日展配合飼料は、酪農家の笑顔と乳牛の健康のために、これからも北海道の酪農をサポートしていきます。人も動物も満たされて生きる喜びを、日展配合飼料。トカチウーマンフロンティア。この番組は JA 広尾、北海道酪農のサポーター、日展配合飼料、公園のゼノアック日本全薬工業、 JA ネットワークトカチ、トカチごちそう共和国、以上の提供でお送りしました。